6人が死亡した火災を受け、生産を中止していた三幸製菓は、火災があった工場とは別の工場について、今月下旬ごろに再開する方針を遺族に伝えました。今年2月、村上市にある荒川工場で、従業員6人が死亡する火災が発生したことを受け、三幸製菓は県内3つの工場について稼働を中止していました。今日、佐藤元康 CEO が遺族の元を訪れ、新崎工場と柴田工場について、消防や労働局の検査などが完了したとして、今月下旬ごろに稼働を再開する方針を伝えました。火災があった荒川工場の再開時期は未定です。